Everything okay? 中川ワールドのワールドタイムは、サクッと説明すると、千葉県の魅力を伝える、非公認のローカルバラエティ番組なのです。彼らが話題スポットを調査、千葉ミランを後にして、ジブリの森で話題になった亀岩の洞窟の海その滝に向かうが、途中のゲームで、高部が見事海鮮丼を獲得したのであった。レディー体が言うことを。ごちそうさまでした。ということで次は次なんか出たワールドタイムカワー。千葉県って結構その源泉かけ流しのイメージないですよね。大体源泉かけ流しっていうと話かな、群馬とか、やっぱり栃木とかね、この周辺だとね、せめてね、だから千葉の意外に源泉かけ流しのとこあるんですよ。なので今回はその亀岩のね、せっかく洞窟近くにあります源泉かけ流しの千住の湯、これはね、源泉かけ流しなの 100% 源泉です。今度はどっちかが入れるかも。いやー、ちょっと今日ね、ノリに乗ってますからね、これね喋れたということでね。いや、まず目が酔っちゃう。はい、じゃあ今度俺いいですか。いきますか、いいですか。じゃあちょっとこっちでじゃあいきますよ。せーの、はい。おお、終わった。こっちだ。やばい、また来たよ、また来たよ。ちょっと今日運ついてんな、やばいな。ちょっとね、もうねワールドタイムはご覧のスポンサーとその他のスポンサーはいません。道の駅寄ってみる？もしかしたらコンビニあったら嬉しいけど。あるわけねえよ。こんなところにコンビニあるわけねえって。こんなところにコンビニあったらついでけないさ。もう全然道の駅のさ物産も関係ねえって。本当出てきたさ。ネタよ。フレアパーク機密あったよ。これ寄ってく警戒。鴨川ってどこだ。これ寄りますね。あ、これ千住の湯、これです。これ源泉かけ流しっす。じゃあ高部さん、せっかくなんでね、一人だけずるいっすよ。見てください、源泉 100% ですよ。源泉かけ流し千住の湯。ちょっと高部さんだけ行ってくるんですよ、ね。じゃあいいですか、俺当たっちゃったんで。ちょっと楽しみに。じゃあちょっと写真、これ中入って写真だけ撮ってきてもらっていいですか。いや、よかったです、本当に。めっちゃさっぱりしてるじゃないですか。すぐツルツルする、本当に源泉かけ流し。だからね、人も少なかったから今回はちょっとラッキーだったかな。土日だとほら、右見てください皆さん、あそこが濃溝の湯でしょ。でこっちそのまま温泉入っちゃうから土日は混むかもしれないんで、ちょっと要注意してください。はい、ではやってまいりました。もうこれがいわゆる SNS、インスタグラムとかで話題になって、なんかジブリっぽいっていうところって言われてたここ、聖地なる洞窟、亀岩の洞窟、洞窟がメインなんですけど、すごい、しかもハートになってる。ハートにね、これが話題になってる。これが話題になってる。ジブリが出てきそうだもんね。じゃあ今日これね、撮れるかどうかわかんないですけど、とりあえず運が良ければまだそうですね、そこにはありますけどね。じゃあ行ってみましょう。行ってみましょう。タイム合わせって書いてあるよ。濃溝の滝で451分451分って間違えちゃった451分もしたら大変なことだよね。見学の順路がちゃんとあるんです。親切ですよね。こっちは帰りなんじゃないですか。滝と口ってこう、っていうかさ、これもさ、あれじゃないですか。今日なんか勢いないっすね。
こういうのじゃなくて、こういうのじゃない。サラサラって感じの。なんかお寺さんみたいな感じだったな。これ鳴らすと幸運が招くって感じ。この動物はいますか？何これ？いや、こういう風に撮りたいわ俺も。自分もこういう風に撮りたいわ。見て見て、これ隠れハートじゃん。隠れハート。ご覧のスポンサーは中川ワールドとその他のスポンサーあれ洞窟じゃないですか。あれでかかったですね。あれでしたね。あれでしたね、本当に。もう目の前に。じゃあ自分も鳴らしてみよう。